フライングにご注意ください。ドライバーズオン・ザ・トーン。さあ第2コーナーからインフィールドに入るところでかなりの交通渋滞が発生している。上位半分のクラスがスルスルスルっと抜けていく模様。ゼッケン1番のまずは梅野選手から戻ってきて、以下2番の西本選手、3番、5番の増田選手、4番、12番、7番、8番、11番、9番、14番、6番、10番、15番、3番、13番と進んでいく。ゼッケン1番の梅野選手、これはレッドとホワイトのカラーリング。現在第2コーナーからインフィールドが入ってきまし、こちらが現在のところトップを走行中。2番手はゼッケン、2番のピンクとホワイトのカラーリングの西本選手、3番手がゼッケン12番の竹内選手、こちら白のカラーリング、これカストロールカラーのトヨタ86、現在それを猛追しているところ、時間の方が50秒が経過。お呼び出しお願いいたします。それではツーリング紙黒クラス決勝 A 面をお呼びいたします。1番三浦選手、2番清水選手、3番大西選手、4番大原選手、5番吉澤選手、6番木林選手、7番浅田選手、8番豊島選手、9番前川選手、10番橋田選手、11番浜崎選手、12番山地選手、13番三菱選手、14番松原選手、15番住木選手お越しください。また F104 クラス、決勝 E メインの方ですね、バッテリーチェックありますのでお越しください。さあ時間のが折り返し点の1分30秒が経過。現在トップ集団はコントロールラインを通過してくる。まずはゼッケン1番のレッドとホワイトのカラーリングのガライアゼッケン1番、おーっとトップ惜しい。2番手はゼッケン5番の増田選手、ゼッケン12番の竹内選手が2番手を走行中。3番手はゼッケン5番の増田選手、ホワイトとピッチャーストレートのところで止まって助けてあげて。さあ現在トップはゼッケン1番レッドとホワイトのカラーリングのマシン、最終コーナーをクリア。さあここはトップ集団。さあゼッケン1番ゼッケン12番ゼッケン5番がトップ集団を形成中。現在インフィールドに入って、おーっとカストロールカラーのゼッケン12番の竹内選手が転倒。そのうちホワイトとオレンジのカラーリングのゼッケン5番の増田選手が2番手上がってきたが、これで3番手また落ちてしまった。さあ時間の方が2分16秒が経過。残り時間が40秒近く。さあゼッケン1番レッドの梅野選手が逃げ切っていける。おーっとインから差していったのがゼッケン12番の竹内選手、カストロールカラーホワイトのカラーリング。現在さあここはすごい差、 0.3 秒差で追いかけていく。おーっとインから差していくのはゼッケン12番の竹内選手、ここでトップに上がってきた。ホワイトとレッドグリーンのカラーリング。現在第1コーナー第2コーナーをトップで入っていった。2番手はすぐ後ろのゼッケン1番梅野選手、レッドとホワイトのカラーリング。さあこれはカストロールからうまいことチームから抜けていった。さあ時間の方が残り10秒、このまま逃げ切っているか。ゼッケン12番の竹内選手、残り時間の方があと5秒となってきた。猛追しているのはレッドとホワイトのカラーリングの梅野選手。さあ残り時間2秒1秒、ここでチェッカーフラッグ。トップで戻ってきたのはゼッケン12番の竹内選手、優勝おめでとう。2番手はゼッケン1番の梅野選手、3番手がゼッケン3番の瀬戸選手、以下5番9番13番11番あと6番と2番がゴールして、これで全車ゴールイン。